1986が川柳読む。いつもお疲れ様です。ゆうみです。こちらでは私の読んだ川柳を解説なしでご紹介します。では今回の題を発表します。第3回の題は咲くです。五七五もしくは3つのリズムの各一文字目は星印をつけています。よかったらそれに合わせて数えてみてください。なお、1句につき2回繰り返します。1回で十分という方は途中で飛ばしてください。1句目です。本物の夢です。燃えて咲かせます。繰り返します。本物の夢です。燃えて咲かせます。2句目です。悩んで悩んで悩んで少しだけ咲いた。繰り返します。悩んで悩んで悩んで少しだけ咲いた。3句目です。埋もれてはいない。これから咲くのです。繰り返します。埋もれてはいない。これから咲くのです。4句目です。咲かすだけ咲かせて水の無責任。繰り返します。咲かすだけ咲かせて水の無責任。5句目、最後の句です。菜の花が咲いた。やっぱり恋だった。繰り返します。菜の花が咲いた。やっぱり恋だった。いかがでしたか？こちらの字幕動画や解説付きの動画もあります。詳しくは画面下の概要欄をお読みください。最後までありがとうございました。また動画でお会いしましょう。